This video is for educational and documentary purposes only. It does not promote or encourage cannabis use. This content is intended for adults only. Viewers must follow the laws of their own country or region. This video does not provide instructions or guidance. Please do not attempt to recreate any actions shown. ご視聴いただき、ありがとうございます。長官夫人です。今回は、タイの大麻をめぐる最新の状況について、現地で実際に聞いたお話をもとに、わかりやすくまとめてお伝えします。2025年6月末の再規制、その後の政権交代を経て、現場が今、どのような状態なのか。これまで、再規制直後の7月最新情報、そして政権交代後の9月最新情報をお届けしてきましたが、今回はその続きとなる、この冬の現地の記録です。今回は、バンコクとその近郊の複数の大麻ショップに、同じ質問を実際に見せて、今の声を聞いてきました。気になる結果はいかに？ぜひ最後までご覧ください。まず最初に、今のタイの大麻をめぐる流れについて、簡単に整理しておきます。タイでは、2022年に大麻が規制薬物のリストから外れ、医療や健康目的を前提とした形で利用が広がっていきました。ただし当初は、明確な包括法が整っていなかったため、現場の運用には幅があり、特に観光地を中心に多くのショックが短期間で増えました。2025年時点では全国で1万8000店以上にまで拡大し、驚くことにこれは国内のコンビニ店舗数を上回るほどの規模となりました。こうした流れを受けて、2025年6月末、医療の枠組みを重視する方向で、いわゆる再規制が行われました。この再規制直後の状況については、2025年7月に、7月最新情報として、このチャンネルでも一度お伝えしています。この再規制で、ライセンス更新時の条件が大幅に厳しくなり、その結果、小規模店舗を中心に多くが自然閉店したそうです。その後、同じ年の9月に政権交代があり、大麻政策については真逆の考えを持つ、推進的な立場の政権へと移りました。このタイミングでの変化についても、2025年9月に、9月最新情報として、別の動画でお伝えしています。7月には多くの店舗で求められた書類の記入や、パスポートの提示が、政権交代後の9月には大幅に減っていました。しかし、政権交代後もライセンス更新の条件は厳しいままです。摘発や強制的な取り締まりも一部ではありますが、実際には、更新できずに撤退するという形で業界の整理が進んでいるようです。このような中でも現在も約1万1000店舗は営業しておりますが、今後2年間でさらに多くの店舗が更新期限を迎えるため、街中で見かける店舗数は今後も減っていく見通しだということです。ここで、現地でよくお話に出てきた PT33 と呼ばれる処方証明についても少し触れておきます。
TT33 は、医師や薬剤師によって発行される医療用としての処方証明の一つで、現地では合法的な所持を示す判断材料として扱われています。TT33 が発行された場合、処方内容に応じて最大で30日分までが目安とされているという説明を受けました。ただし、すべてのケースで必ず必要とされているわけではなく、実際の運用は店舗や状況によって異なるようです。この冬、私が巡った中では、書類が必要な店舗はありませんでした。この処方箋 TT33 については、視聴者さんから、どんな症状で受け取れるのかという質問をよく受けるので解説します。複数の店舗で多く言われたのは、不眠や睡眠の質に関する悩み、慢性的な痛み、片頭痛、食欲不振、不安感や緊張が続いているかどうか、といった内容でした。ただし、これらはあくまで一例で、決まった項目があるわけではないそうです。今回は、こうした変化の途中段階にある今、バンコク及び近郊の複数のタイマルショップに同じ質問を印刷した用紙を実際に見せて話を聞いてみました。ここからはその質問ごとに現地の声を整理してお伝えします。まず一つ目は、現時点で観光客は処方箋なしで購入できるのかという質問です。この点については、時期によって対応に違いがありました。再規制直後の時点では、処方箋への記入を求められたり、パスポートの提示を求められた店舗も実際にありました。ところが今回、改めて複数の店舗を回ったところ、処方箋の記入やパスポート確認を求められたケースは一度もありませんでした。個人的には、この状況が続くことを願っています。次に、2月の選挙についてです。選挙の結果次第で突然買えなくなるのではという不安を持つ人も少なくありません。これに対しては、現時点でそのような情報は聞いていないという回答が多く聞かれました。安心する一方で、どの主要政党も医療目的限定、より厳格な管理という点では一致しているため、今後も急激な自由化に戻る可能性は低いというお話も聞けました。しかしこれも選挙対策だという意見もあるようです。3つ目は、ルールが急に変わる可能性があるのかという質問です。これまでの流れとしては、事前の告知なしにいきなり大きく変わるケースは少なく、変化があっても段階的に調整されることが多いという説明を受けました。これについては少し安心ですね。4つ目は、国全体の雰囲気についての質問です。去年タイでは、国全体に哀悼の期間がありました。現在でも、業種によっては継続されています。外国人観光客の多い地域では、
営業や店内の雰囲気に目立った影響は特に感じられなかったという声が多く聞かれました。一方で、ローカル色の強い地域では、初めの数日間は多少影響はあったものの、現在は通常通り。全体としては、地域ごとに柔軟に対応していたようです。いずれの場合も、休業するといった対応はなかったそうです。最後に、観光客へのメッセージです。多くの店舗が共通して話していたのは、選挙を控えて先が見えない部分はあるものの、現時点で過度に心配する必要はないという考えでした。その上で、興味がある方は普段通りタイを訪れてほしい。比較的落ち着いている状況のうちに安心して楽しんでほしいという声がありました。いかがでしたでしょうか。今回は実際に複数のタイマルショックに同じ質問をして、今のタイの現場がどうなっているのかをできるだけ整理してまとめてみました。法律や制度の話では、どうしてももう買えなくなるのでは、急に変わるのでは、と不安になりがちですが、現地では少しずつ調整されながら販売されていました。もちろん、今後も状況が動く可能性は大いにあります。だからこそ、実際に見て、聞いて、感じた情報をこれからも丁寧にお伝えしていきたいと思っています。この動画がタイ旅行を考えている方や、現地の最新状況を知りたい方の参考に少しでもなっていれば嬉しいです。このようなタイの現地レポートや、ホテル、街歩き、最新情報の動画を今後もお届けしていきますので、よろしければチャンネル登録、そして参考になったと思っていただけたら、グッドボタンで応援していただけると励みになります。また、最近の現地の様子をコメントで教えていただけると嬉しいです。皆さんの声が、これから訪れる方の参考になりますように。最後までご覧いただき、ありがとうございました。続いて、次回予告をご覧ください。チャオプラヤー川沿いに喫煙可能な素敵なホテルを見つけました。次の動画では、喫煙 OK のバルコニー付きホテルをご紹介。しかも、かなり広め。気兼ねなく過ごせるのが何よりの魅力。キッチン付きでリビングもゆったり。暮らすように泊まれるお部屋です。今日は外に出ない、そんな日も全然あり。でも今回はちょっとお出かけ。市場まで足を伸ばして、そこで見つけたのが、数々のマル秘スポット。1g のおまけが 10g ってどういうこと？こっちのお店は問屋さん。次回の動画もどうぞお楽しみに。